れちゃってる。ああああ、いろいろ飛んできてる。倒したのかな、まさと倒れたのかな。ああ、小田さん一回お掃除したんやろな。うわあ、ここまで入ってきてるよ。ほら、来てる。ゴミが車庫の中に入ってきてる。あら、これ何？キャー。あたたたたた。あ、ここでめくれてる感じするね。へえ、すごい。まあここにやばいよ。あああ、こっち行くんだっけ？ああ、来あ、たけどこれ来たけどまた倒れた。また倒れああ、大丈夫？あ、いたたたたた。木が倒れています。あ、竹が。た。これでよくキャー。大丈夫？あ、いたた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 。傷がついた。傷がついた。自転車通る。仕事が見つかったな。